はい、TBS ラジオライムスター頭のウィークのシャッフル、4月17日土曜日、16日を終えて明けて17日、になりました。生放送直後の配信限定、久々の放課後ポッドキャストでございます。私がライムスター歌丸、そしてじゃあ順繰り行きましょうか。はい、島尾真帆です。番組名誉プロデューサーの橋本良美です。お久しぶりです。アドバイザーの瀬野陣です。番組構成作家の古川でございます。そして本日ね、はい、放送から初登場、初紹介となりました。はい、新プロデューサーのディレクターの近藤夏樹です。よろしくお願いします。はい、はい、ということでね、鮮烈なデビューを果たしたと。鮮烈、鮮烈でクールなデビューを。秋山くんともやっぱ通じてか全然違う方向なんですけど、うん、一緒に言えることはですね、話してんのに会話が通じてる感じがしないっていうキャラですよね。なんかその、あれでしょう、はい、橋本さんがなんかさ、はい、そのいらぬさ、なんかプロレス的なキャラ付けでなんかその資格を送り込んでくるみたいなさ、そういうそういうニュアンスでなんか仕込んでるでしょ。あ、そういう風に受け取られてますか。いや、僕最近プロレスメンって本を読みましたね。あのいいあの漫画の、はい、プロレスメンという漫画には全くそのような、はいはい、そういう茶番的なものは書いてないと思うんですよね、逆に。まあ、茶番ってことじゃないですけど、逆になんかその悪役レスラーがいかに相手に気を使っているかみたいな、紳士的やねーみたいな。いや、でも実はなんとかね、紳士的やねー出てき、何度も出てきたんですよね。全然そんな、なんか茶番みたいな、相手困らせるみたいな、そんなこと書いてないと思うんですよ、ね。殺菌効果もあって、紳士的やねー何度も出てきましたよ。あの狂気は。プロ、むしゃむしゃってことで、何度も出てきましたよ。紳士って書いてプロって言いますよね。紳士と書いてプロと書いたり、男と書いてね、あの漢字の漢と書いてプロと呼んだりとか、いろいろありましたよね。まあそういう面倒臭いイズムを持ち込んでんじゃないのかってことなんです。いや、やっぱりどうしてもタマフルに、はい、まあ、専属になる、スタッフっていうのはやっぱりそういう精神を持ってるってことですよ。なるほどね、はい、知らず知らずのうちに。本田さんはでもほらずっとその、報道畑にいたのは本当のことだから。それは本当です、うんはい、じゃあ本当じゃないですか全部。いや、本当だけど本当だけど嘘あるって言うんですか。本当だけど嘘みたいなこと言うのやめてください。いやいや、いきなりさ放送が嘘だったんで、めんどくせえな。いきなりでもほらなんかちょっとやりづらい感じじゃないかなと思ってね。はい、まあ、歌丸さんは若干のやりづらいみたいなことはあるかもしれませんけどね。まあでもこの番組に、まあ久々のそのある意味女性スタッフ、まあ下尾さんいますけどね、出演者。スタッフサイドで久しぶりですから。そうですね。あの、初期にね、いたあの、大沢船長。まあでも大沢さんはね、テクニカルディレクター。テクニカルディレクター。はい。船長って何かと思いますけど、まあ船長っていうぐらい、要は未熟な我々をある意味引っ張ってくれる、まあ、ね、そういう存在で、ガーリーとかそういう感じは全くなかったじゃないですか。まあ、割と姉貴的な。てか、はっきり言って、今までこの番組に関わった、あの、スタッフっても含めて関わった人の中で一番男らしいムードだったんですよ。そうですね。そうでしたね。はっきり言って。ダンディーでしたね。あの、関係ねえことは一切やらないっていうさ、あのさ、俺帰るわっていう、あの感じ。俺帰るわ。俺眠いから帰るわっていう、あの感じですよね。まあ、それに対してやっぱ近藤さんは、ほら、何しろ前に出たのがその、ね、なんだっけ、男子のための。花壇特集。花壇特集。はい、まあいかにもこうさ、まあ、ボンクラ童貞男子的なその構図の際立ての、まあ、ある意味ちょっと犠牲者になっていただいた方なんでね、これは。さぞかしこの番組になんかこの来るとは思ってなかったんですよ。ああ、なるほど。大丈夫かなと思ったんですよね。嫌でしょと思って。嫌でしょ、そんな。あれ以来俺ね、はっきり言って社内で何度も顔合わせてますけど、近藤さん、怒ってんなって空気を感じた。出してました。いや、そんなことは全く。俺は本当絶対それは思ってたんですよ。あ、もうしょうがしても、嫌われてもしょうがないような、こう、番組作りだったなと思ってたんですよね。まあ、でもね、そういう距離感とか緊張感みたいなものは、はい、やっぱ、あった方がいいんじゃないですか。何がですか。プロデューサーとパーソナリティ、まあね、慣れ合いにならないようなことで、常にそういうちょっと距離を置く。ああ、まあまあ分かりました。じゃあそういう意味ではね、歩み寄る気はないっていうのは今日分かったわけなんで。本当ですね、そういう意味ではね。基本的にもう話聞いてないもんね。秋山だ、あのバロン秋山の場合は聞いた上で何言ってるかちょっと分かんないですっていう感じだったとしたら、本当さ、いやいやいや、基本的に歌丸さんの言うこと聞いてないです、ね。でもそのバロン秋山の方をね、はい、持ち上げてみたいな、見てください、あのサブでもうテレビ見てますから。ひどい。じゃあね、まあひどい。完全に聞かんってことがいるんですよね、スタジオ、ね、目線がテレビ行ってんじゃないですか。もう全然もう油断しちゃダメですよ。そう言っててもずっと目線は動かない、うん、ないからね。帰りてえな。ハッピーサッド、明日ハッピーサッドあんのに、みたいな。引き継ぎめんどくせえなっていう感じで来てますから、ね。こういう。ハッピーサッドといえば僕、今ね、ちょっと、はい、バイザー、アドバイザー的な形で関わってるバイザーって言いました、今。バイザー的な形で関わってて、はいはい、彼と仕事する
機会が、まあより増えてるんですけど、前より密に、うん、まあやっぱひどいですね、あの男はね。そうですか、新しいキャラクターも最近、はいはい、その番組内で出てきてですね、うん、まあ、通称文字化けっていうやつですけど、送ってくるメール、送ってくるメール文字化け、ほぼ 100% 文字化けしてますねちょっとね不可解なぐらい本当に文字化けしてて、あ、そうですか、これはちょっといずれあのウィークエンドシャッフルかハッピーサップの方でもちょっとご報告させていただきます。一切反応する気ないですけど、今もうサブでも、ね、いつか本当に殴られる可能性もあります。まあまあその秋山君から、はい、まあだからあれですよ、まあまだまだ出だしですからね。でもこれは若返りっていうことになるんですよね、プロデューサーがまた。あ、本堂さん。そうですね、年齢的にはプロデューサーとディレクターと兼務、そうですね、兼務。今ひょっとして TBS ラジオ内で一番若いみたいな世界ですか。いやいやいや、それは新入社員じゃないですか。いや、そうです、プロデューサーとして、プロデューサーとしては一番若いんじゃないですか。あ、そうか、これね、みんないくつだか知ってるのかな、ラジオ聞いてる人たちは。ああ、じゃあ多分知らない。言わない方がいいの？あの、いや、女性に年齢聞かないといけない、これは野暮の極み。一応年齢83年生まれなんでほぼ同じです。バロン秋山の秋山、はい、ああ、なるほどなるほど、28です、うん、なるほど。僕そのぐらいでプロデューサーになってました。最年少、今31ですから、できる、もう最もできる。何2回言うの？分かんない。あとちょっとやさぐれた感じ入れてるのもよく分かんないですけどね。俺今若えなって思って聞いてましたもん、だって。そういうこう、はいはい、また若返りをして、はいはい、番組のね。さ、確かにそうですよ。新しい5年目ですか？そうです。5年目にも入ると思う。一回なんかそういうね。いいんですよ、それは。どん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 ね、うん、確かにそういうのね、人が来て常に揺さぶりをかけていただいて結構ですよ。あ、じゃあもうどんどんかけて、え、はいはいはい、はい、報道感をね、報道感を入れていくということで、はいはい、マーケティングを取り入れていくらしいよ、この番組。あ、そうです、ね、あ、そうなんです、データに基づいた、こういろんな、あ、いいですね、データに基づいた、まあそう、データに基づいたシネマハセラ、早速さ、ね、ドラえもん当たったのはいいけどさ、うん、ものすげえ回が少ないんだけどいっぱいに見られてるからってこうさ、これ選んだのにさ、はい、俺朝9時とかに行かなきゃいけないんだ、どうやら本当に午前中だけでも結構ハードな部類に入る、午前中ですよね。てか9時なんか寝れねえじゃんだから、俺もさ。そうですね。ひどくない？ひどい。まあでも企画ですからね。サイコロ振ったの俺たちじゃねえし。し、山形レーティング企画だし、はいはい。まあでも俺プリキュアよりはマシだと思いながら言ってますからね、革命編とか。本当にプリキュアだったんだね。プリキュアだった日にはどうすればいいの？何から手つけていいか分かんないでしょ、だって。ものすごい長いんですよね、あれね。長いです、もうめちゃくちゃ長いです。ですね、はい、てか無理だよね、実際ね。7、8年やってます、ね、あそこまで無理なら逆にいいか。そうですね。あ、ドラえもんが一番厄介か、むしろ知らないふりもできないみたいな、うん、大抵やっぱキャラクターとか知ってますからね。うん、そうかそうか、まあ、声優さん変わってから見てないもんな、一度も。あ、ドラえもんですか。うん、ドラえもん、そうですね、劇場版もね、結構今の最新のドラえもんはどうなってんのっていうのはやっぱみんな気になってるはずなんですよね、うんうん、でもリメイクですからね、はっきり言って、うん、それもやっぱ気になるじゃないですか。そうですけど、逆に、うん、元のだってそこまで僕はそんなその世代じゃないですからね、正直ね。ドラえもん世代ではない、その前の鉄人兵団やってくるはもう全然ゴダールだなんだってことですから。なるほどね、もうゴダールでね、いいじゃないですか、ちょうどビクトル・エリセだ、ゴダールだそれある付いてた頃だね、そういう時代ですよ、ビッベンダースだなんだってことですよ。なるほどね、はい、童貞のくせにベンダースの映画見に行って失敗出た頃ですよね。バックトゥザフューチャー見とけばねって話ですね。そういうことですよ。ハッてただろう。ドラえもんの映画なんてあんなに面白いもんないと思いましたけど、ね。僕も小学校。あ、そうですけど、うん。あ、結構劇場版の島。笑っていいと思うとドラえもんに外れなし。笑っていいともレベル高いですね。外れなし。毎日やってるんですよ。毎日やってるのにこんな面白いの。マジっすか。信じられないと思ってました。あ、そう。小学生の頃。え、どの部分ですかそれって。いや、もう最初から最後までな。漏れなく面白いと思った。結構気が抜いてる瞬間ないですか、笑っていいと思って、1時間笑っていいと思って、そんなに今と昔でテンション変わってないでしょ、だって。そうかな、小学校の夏休み初めて毎日見て、うん、こんなに面白いもん毎日やってるんだと思いました、ね、まだテレフォンショッキングがガチだった頃みたいなことなんですか、ね、そうですね、はいはい、電話隠して。電話隠して。間違い電話とかしてたもんね。はい、間違い電話して普通の人が出たりしてたもんね。断られたりとか、ね。普通の人が出たりとかもしてましたよね。そうそうそう、ありました、ありました。はい、ありましたね。友達の輪とかやってた頃かな、まだ。友達の友達。まあ、それはまあ、じゃあそうですか。はいはい。もうで、ドラえもんだと劇場版、鉄人って見てるんですか、覚えてます？なんか、でも、ちょいちょいの断片的にしか覚えてないですけど、やっぱりファンタジーがあるんですよね。カプセルのホテルみたいな、なんか。はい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 。子供が羨ましいと思う。羨ましいと思うような、海底の。海底祈願場ですね、多分それね。そうとか、うん、でもなんか夜の森に、うん、こうなんかホテルを自分たちでこのドラえもんの道具で作って泊まるとか、はいはい、雲に乗るとか、うん、全部。全部全部全部最高。ああ、そうですか。僕も初期はすっごい思い出ありますよ、ドラえもんの。ああ、そうですか、うん、やっぱ世代的にも小学生ぐらいだったから。じゃあ君らがやればいいじゃん。
みんな黙っちゃう。最近黙るって言ってる人みんな覚えてきたから。あ、そうですか。困らせる。一斉に黙るっていう結構レベルの高いスキルをみんな覚え始めました、ね。どこまでチキンレースやってみたいよね、これね。そう、沈黙ができた時にね。いや、だからそしたら穴埋めの BGM が流れますから。ああ、そうなの。13秒とか7秒。でもそれは生放送でやないと面白くない。まあ、そりゃそうか。うん、そりゃそうか。いつかやってみたいもんですね。チキンレース。チキンレースやろうぜっつって。まあ、あらかじめ言っとくと、はい、多分、やってもそんなに面白くないかもしれないっていうことですよね。ああ、そうですか。で、なんか事件にはなるかもしれませんけど。ああ、そっか。俺の出す企画ダメだな。これそっか。お茶また伸びたで、伸びたの鉄人兵団で取れますよ。はいはい、まあまあ、じゃあそれも、うん、新企画入れてきましたよ、これね。新プロデューサーのリサーチによると、はいはい、なんかその俺らがそのエンジェルウォーズとかね、ザ、うんうん・ファイターとか、はいはい、そういうのみたいなわーとかやって、そういうのレーティングにやると必ず取れないんですよ、はい、まあね、で取れた今までのそのデータがあるわけだ、これなら取れてるっていうのは。だからライダー取れてる、まあ、ウルトラマン、仮面ライダー、はいはい、みんなが知ってるものっていう、ドラえもん、そして世代を超えて人気がある映画、はい、このラジオ聞いてなくても知ってる映画って、ね、確かに、ね、そういうことですからね。ジョーヤマト、ジョーヤマト、ってことですよね。知ってますよね、そういうことですよね。そうだよ、うん、今週ちょっと実はそのさ、だから他にビッグネームがあればいいけど、うん、難しかったってことですよ ね、 これね、まあ、ぶっちゃけそこまでね、あの訴求力のあるのが今週風切りでフレッシュな映画なかったじゃない、ね、ちょっとゴールデンウィークの前で、わ、まあね、かりました、わかりました。ゴールデン、まあはい、全然いいですよ、うん、だからもう乗ってきますよそこはね。ただその、うん、時事性ってことで特集ですけどね、大丈夫なんですかね、はい、ね、はい、え、いやいや、あの来週のプレイフォー、裏プレイフォージャパン大丈夫って何が大丈夫、いやいやいや、またあのモードに入って何に対して、なんか最近さ、あのなんか四面楚歌みたいな感じは最近じゃないですか、うん、あると思うんですけど、最初からあの面白そうじゃないですか。あ、そうですか、いけると思います、大丈夫ですか。新年でいけると思います。あ、そうですか、最高ですよ、はいはい、僕も最近あれしか聞いてないんですよ、家で。え、ああいう、ああいうタグ、ああいう曲、やっぱ世界が元気づけてるくれ、信じられない人が歌ってたりするんでしょ。します、はい。やっぱでもさ、そのクイーンしかり、まあ、特にデビッドボーイそうでしたけど、さっき言ったけど、やっぱ日本語で歌ってるだけで、うん、なんかちょっと声違うって聞こえるよね。これはね、全くそうです、本当にそうです、うん、顔が違って聞こえるっていうか、うん、やっぱ本当に上田正樹っておっしゃいましたけど、ね、悲しい色屋根感しかないですよね。デビッドボーイと上田正樹を結ぶ線なんて本来なかったないですよ。だから逆に、あ、似てたんだっていうことでもあるし、うん、で逆に上田正樹さんが英語で歌ったらデビッドボーイになる、デビッドボーイにはならない、ならないならないならない、ならない、英語はネイティブじゃないから。いやいや、だからまあまあそこら辺にね、だから面白いんですよね。ただあの僕が心配してるのはその、まあ、プレイフォージャパンね、はい、その日本のこんな時代や境の特集、はい、その時事性だって言うんだけど、はいはい、怒られないかなっていうことですよね、これね、この特集がね。じゃあその曲自体は別に書けるのは怒られないでしょ。黙るっていいとこじゃないでしょ。黙っていいとこと悪いとこあるから、これ曲に罪はないですから。そうだよ、歌丸君のリアクション次第だよ。え、怒られるかどうか。なんかその、まあ、笑う、その形をこう聞いて笑うみたいなのは、歌も歌もさんだけで、みんなありがたい。みんなは逆にすっごい元気もらって。尊敬の後年で。ああ、そう、そうなの、はい、ジーンと、うん、心がジーンとくる。日本のための祈りみたいなことをみんな感じる。その割に曲流してる間に俺のリアクションにこの、あの、こっちがあの赤いランプついてるのなんだよなって。俺の声拾ってんのなんだよって。だから、おえつが聞きたい。おえつ、おえつが聞きたい。おえつですか、思わず漏らしてしまう、この涙。シュンシュン言ってるだろうと思って。さぞかしい。でも確かにそのね、翌日の放送ではやっぱ曲流すだけでグッときちゃったりしましたからね、こう見上げてきたりね。そうですよ。あのモード再びっていうことなんですか。そうですよ。あのよりもっと親切な曲がいっぱい流れるわけですから、これは。親切。親切、まあ、日本語というか。世界中からだからね。あ、そうですか。あらゆるジャンルですよ、音楽も。はい。わかりました。わかりました。1時間、バッとか聞けるだけ聞こうと思ってるんですけど、まあ、いろいろ見えてくるものがあります。あの、言語が違うっていうだけで、はい、なんでこうなるのかなとか、はい、あのいろいろね、なんか本当に今まで音楽を聴いてて味わったことのないあのことを考えるようになりますから。あ、そうですか。そのとってもいい、言語と歌との関係についてとかもそうだし、大きなテーマになってくる、ね、あと、まあ、萌えと歌とかですね。あ、まあ、いろんなことあります。はい、はい、じゃあ、まあ、とにかく音楽特集っていうことですね。そうなんです。だから、はい、いつもねポッドキャストでお楽しみの方は大変申し訳ないんですが、はい、今ラジコとかですね、はい、まあ、そういったものを利用していただきながら、はい、あのぜひ生放送で聞いていただきたいものですね、これはね。そうじゃないと楽しめないですね、それは。はいはいはい。まあ、時事性ということもそうですし、
じゃあちょっと、はい、あとその世代を超えてこの番組を知らなくてもデビッドボーイは知っている、うん、クイーンは知っているっていう、そういうことですもんね、うんうん、応援してくれてるってことを知らない方も多いと思うんですよね。そうですね、応援本当にいろんなアーティストの方ネハンで、うん、フレディがネハンから、うんはい、応援してくれてる、アーティストたち奥ゆかしいから自分たちなかなか応援してますよって言ってくれないですから、うん、そうですこれはそのいう曲ですよって、もうこれ以上重ねなくていいと思います。わかりました、はい、ということで来週の特集、実際曲聴くのが、はい、僕もだから聴いてないですから、はい、楽しみです、最高です、はい、これはもう永久保存版ってことですね、完全僕自信を持っておすすめします、わかりました、本当にいいですよ、わかりました。スモールライトのね、はい、中村さんがまたもう味を占めて、メディア出演に味を占めて、メディアの寵児に踊り出た中村浩二さんが本当に慣れてきたね。いやでもさね、タモリクラブまで出てはい、る方がね、そうですよ、出てくれてまたこっちもまた来てていただけるわけですから、うん、これありがたいということで、ねはい、彼の、ね、変化ぶりにもちょっと注目ですね、あとまあじゃあ来週の話をしとくと、申し訳がゲルシーカッカーが久々にということで、アニソン特撮 DJ ですよ、うん、これ考えてみたらこれだんだん鉄板から手って感じしちゃいましたね、これ数字取るって意味ではね、そうですね、まあ、特にシネマスラー10時代のことで言うと、あドラえもんからのアニソン特撮に行くわけですから、美しい流れがこれ決まりましたね、ゲルシーカッカーこういうところで外したことないですからね、ないね、ないですね、しかも日本を元気づけるっていう意味ではもう、うんうんうん、もうずっと元気づけられますよ聞いてたら、別にもう今回に限らずいつも元気づけられてますから ね、 ね、はい、今回特にですよ、このタイミング、わかりました、ウェルシー閣下をお迎えして、その上ですよ、うん、ぼんやりニュースですよ。来たこれ、恋のぼんやりニュースですか、ね、でも恋ですからね、うん、これは恋、普通のぼんやりニュースよりはやっぱり、うん、筋取りやすい、なんか全体に覇気が感じられないやつが、大丈夫かなこれ、筋取りに行くぞっていう、なんか柴田さんお腹空いてんだもんね、ちょっとね、あ僕もお腹空いてますよ、すごい、すげえ空いてますよ、どうか言いますか、あとなんかちょっと秋山さん、展開え秋山さん、カエル置いてなんかぬいぐるみを置いてどっか行ったね、席を外すっていう、今デスク結構ねだいぶ前からやってたんですけど、いつ触れていいのかそうですか、あの伝わらない演出みたいなのは前任者のディレクター多かったですね、多いですね、あの絵面ネタとかね、あれどういうことなんでしょうね、うん、やっぱ世代なんですよね世代ですね、一緒にされるとパーソン、あ世代っていう意味ではね、あそうですね、まあでもコミュニケーションしづらいってところ通じるとこありますよ、これどうですか、同級生の男子ですね、これでもさ、ほら僕だってね困ってたのに、あのハッピーサッドの高橋義明、一応そのパーソナリティ初挑戦っていう男がですよ、そんなだってあんな難物をですよ、はい、大丈夫なんですかあれ、まあ、だから多分仕掛けがいっぱいの番組で、こう喋り手の側からすれば、なんかその普通にやらせてもらえないっていう、はい、企画ですよね、だから、まあ、俺今日の放送でも全体に感じたけどねあの普通に話せないのかお前らは一個そのなんかロジックって言いたくないわ一個なんかその飛膜を入れないと喋れないのかっていう感じになってる、これ本当ねプロレス面の悪影響ですよこれ、普通ねこういう会話じゃないですかね、普段そうですね、歌って変わらないですね、あそうですか、もう大丈夫ですか今度ねえ、はい、まああのまあまあ、いいよ秋山君のことはほっといてもね、うんまあ、来週だから卒業ですか、頑張っていこうっていうことですよ、はい、で本当に、まあ、番組 ねその新しい地も入って、はい、いろんな動きもありますよね、いろんな番組内外で多いわけですよ、はい、外もね、はい、でちょっと私、まあ、名誉プロデューサーということで、うん、タマフルグループ会長、もう社畜改めてシャチなんでしょう、もうまあ、シャチですよ、ね、シャチシャチってことです、シャチシャチじゃなくてシャチっていう、オルガ的な攻撃性を持ってるってことですね、もうちょっとどっちかというとそういうもうあえて修羅の国でこうもうまた飛膜がまた飛膜が、まあ、いあと宇多村さんあれですよ、名誉会長ではないっていう、ああそうか、あのまだ会長なんです、会長なの、あ名誉って名誉プロデューサーではあるけど、あそうか会長がいっぱいいる上で名誉会長というかそうかまだ会長は一人しかいないんで、わかりました会長というか名誉プロデューサー、名誉会長って言って本当に名目だけって感じになりますもんね、本当ね、そうあとまあ会長がその下にいっぱいいないとね、ああそうか、名誉会長ってことになんないですから会長は一人もう橋本の前に橋本なし、だからさ僕、まあ、会長っていう人がいっぱい出てきたら、はい、それは僕は名誉会長ってことになると思いますけど、はいはい、まあいいじゃないですかその話は、まあ、架空のそれ俺が蒸し返したわけじゃないからそうでしたけど、はいはい、まあわかりました、あの、はい、会長ね、はい、橋本会長、はい、からちょっと番組内外の話をまとめさせていただきますと、まずは、大変おめでたいことに地方局へのネット、ああそうですよ、始まりました、よいしょ、これ
はね、この不景気、このご時世に明るいニュースですね。明るいニュースです。で、これは、なんか、番組の人気によって地方局のネットがあるかないかみたいなことなんじゃないかと思う。なんかそういうふうに思っちゃいますけど、実はそうじゃない部分もあるんですよ。そういう部分もあるとは思いますけど、はい、そうじゃない部分も結構あって、そうじゃない。それはまあ、時間帯ですよね、放送の時間帯。うん、要はこの時間帯に、ちょうどその地方局の方が自局で作ることができないなっていう時間帯を、はいはい、まあ、企業から買うっていうことが多いわけですよね、はいはいはい、番組販売っていうのは、はいはい、だからいわゆるナイターをやってた時間のナイターをじゃあやらない時期はどうするっていう時に、企業からじゃあ買おうかってなったりとか、はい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 、そういうケースが結構、土曜のだからその、この時間っていうのは、ね、ウィークエンドショップの時間は大体自社のなんかいろいろまああったりするんですよ、目玉ものがあったりするってことですよね、うんうん、まあ、だからいろんなそういう事情があって、単に人気がないからとかじゃないわけです。人気はあるんじゃないですか。人気ありますよ。人気はありますよ。人気はありますよ。人気は確実ありますよ。ね、数字以上の人気がね、ありますよ。ありますよ。買ってくれたのがね、取っていただいたのが、はい、OBS をいた放送の方と、はい、あとは、MRO、パブリック放送、はい、石川県ですね、はい、うん。石川県ですよ。大分石川はやっぱもう先んじてますよね、そういう意味ではね。あんなに敵視してたのにね。いや、ね、差もありなんてことなんですよね。やっぱりかっていう。やっぱりか。やっぱり富山より石川の方が一個先んじているかってことなんですよ。私の出身の富山県よりも、その隣の非常に文化的にもね、熟されている地域と言われている。金沢。金沢。本当にすごいですよ。金沢、本当に。本当にいい街だもん。小京都、そうね、小京都だし、金沢映画祭ですよ。金沢映画祭、全国であそこでしかかからない映画をやる。そして金沢映画祭終わった夜ね、ご飯食べて飲んで、ちょっと歩いてると道でジャズ演奏してますから。そのさりげないんですよ、それがまた。これ見逃しちゃう。全くね、全くね、街並みにね、なんか浮いてないんですよ。溶け込んでるってやつ。普段からあるなみたいな、その感じあるんですよ、ね。富山はどうなんですか、その。別に何もないですよ。ジャズ、ジャズないですか、ジャズ。無音です。無音、無音。無音。いや、それでいいんですよ、それ素朴なね。無音って。いや、別に、僕はそれでいいと思う。それがすごく富山らしくて、いいところ。天気はどうですか、富山。曇りですよ。無音で。曇りが多いでいいじゃないですか。曇り。いや、それがダメだって言ってんじゃなくて、無音、曇り。いいと思うんですね。うん、あんまね、地元のね、そういう悪口はダメだと思ってた。悪口じゃないんですよね。悪口っていうか、そう、僕は個人的にコンプレックスを持ってるって大事です。そういうことです。そういうことです。ね。はい。金沢に対して。でもその意味では、コンプレックスを持つだけの、要するに敵として十分だってことですね。ライバルとして、公敵手として。そんないい文化的に。公敵手っていうのは向こうもそう思っててくれてたからね。内なるですよ。内なる。我が内なるですよ。まあだから非常に、まあ、なんだろう、僕がだから多分その文化的に習熟している地域に対してすごくコンプレックスを抱きやすいってことなんでしょうね。言い方が富山県は富山県ですごくいいところいっぱいある。コンプレックス話じゃなくて肝心のなんだっけみたいな。だからその要は石川県でタマフルが10時から11時までの1時間流れるということ。なるほど。それはいかに文化的に重要なことかってことです。なるほど、ね。で、もともとね、例えばポッドキャストで大分石川で聞いていただいた方は本放送も聞けますし、申し訳ないとフロム赤坂が聞けるんですよ。これはすごく曲がそうだ、ないコンテンツですからね、ポッドキャストではね。だしやっぱりその、まあ、フッとさつけたら、シネマハスラー始まって、ね、ぎょっとするようなことを言って人格攻撃をして映画攻撃はしてない。ピンポイントにこうあれしましょうね、こびた放送しましょうよ。地方に対するケアの、ね、今ネット放送してるところの情報も入れながら、あ、いいです ね、 ね、大分合同新聞のことを褒めながら、そうそうそう、大分のに特化した。だからネットするとこういう特典がね、いいこと言われたりとか、 あと、そうそう、比較的悪口の手が鈍りますよみたいな。人質じゃねえかっていう。悪く言えないもんな、石川と大分のことは。大分のね、ことは、ね、いや、いいと思います、いや、だから他の県の方も、ぜひ続けと、続いていただきたいですね。言いたいとこですね。はい、素晴らしいと思います。そんなおめでたいニュースもありますし、ありましたし、はい、あとは現在開催中のウィークエンドシャッフルのブックフェアですよ。これは大好評らしいですね。紀ノ国屋新宿店、はい、新宿本店で、はい、もう5階の特設コーナーでやってますね。もう担当の方がギョッとする、いやでもこれ実際数字とか聞いたんですけど、数字、数字ってのは数字って売上の方、売上の方すごいみたいですよ。ほう、すごかったです。ちょっと言えない。ここではちょっと発表できないんですけど。嘘くさいですよ、なんか。すごかったです。ね、確かにこれ普通のブックフェアでは考えられない売り上げだと思います。あ、そうですか。はい、その本とか全体の。あ、全体の売り上げから見ても。はい、あ、そうですか。びっくりしてます、担当の方が。こんなにすごいんですかっつって。本当に何が一番売れてるの本は。ね、本は何だったっけな。本はさすがに佐々木あたるさんの本あったんですけどね。あ、そうですね。新刊ですから。あと、
意外なプロレス面の検討っていう。あ、やっぱ、うん、プロレス面。まさかの売り切れとかなんですよ。いや、これはね、やっぱりね、そのね、この一瞬ですよ、放送時間で言ったら。いや、でも、ね、2分とかしか喋ってないの。これ僕もそうですけど、この番組を聞いてると、やっぱりね、その、俺、プロレス弱者のままでいいのかと、分かってないことが多すぎるんじゃないか、うん、まあ、いいんですけどね。ルールブックが欲しいんだよね。そうそう。ね、で、プロレス面読んで、プロレスのこと、だってもう読めばプロレス基本的に分かると。分かりますね。っていうおっしゃるから、はい、プロレス面読んでる人多いと思うんですよ。で、むしゃむしゃっていう。うまいみたいな。こういうことかっていうね。最高ですよ。うん、うん。まあだからそういうことじゃないですか。まあ手に取りやすい値段とかもありますね。値段は手に取りやすい。比較的ほら、ついつい高い本でも多かった。それでも例えばルワンダの先あたるさんが紹介した本もね、がもう売れてるんですよ。売れてるんですよ。だから、あれはだから実際に手に取ると、あ、いい本だってもより分かるじゃん。口で説明する。実物見たら欲しくなるよね。かもしれないです。そういう意味ではね、ブックフェア向いてるんですよ。はいはいはい。あとは、あの、一番実は売れてるのは MD ノートなんですよ。桁が違う。よいしょ。数でいると。これですよ。ね、シネマハスラー MD ノートですよ。前からね、これは MD ノートに書くべきだと思ってた。ね、いろんなことを。みんなも書くべきだと。そのサイズ本当にいいんだよね。でしょでしょ、うん、やりやすいですよね、これね。やりやすい英語サイズ、はい。はい。俺も使ってるんだけど。もう、ぐいぐい質が上がってますよ。ハスリングのね、はい、ノートのことだとは思ったんですよね。って言うとあんまり言うと映画の感想以外に書かないあの書いて買っちゃいけないノートかなと思うとそんなことはなくて、いやもう要は完全に日記としても使えるしね、うん、そうあの メインで書くことの横にボコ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 書いていくのに向いていくノートなので、うん、そうですね、その用法であればもう何でも向いてますから、会議用のノートにしてもいいし日記的に使ってもいいし、もう本当すごいねそのノート書きっぷりは、書きっぷりですよ、書き弱ってね、弱ってこのちょっとガーッとこの下りね、うん、このちょっとガーッと消してこう言えるこの下りに俺は燃えているね、そう俺のノートの書き方、そして俺も燃えているね、あキモい、でもなんかねこう気持ち悪いとかねおっしゃいますけど、うん、でももともとそのデザインフィルの、はい、MD ノートを使ってみてすげえと思ったから番組でオリジナルで作ってみようっていうことでやっただまでで、あのぶっちゃけあのすげえ原価とか高くてあんま儲かないでしょ俺、でもあとさそのまあぶっちゃけノートとしてもさそのそれこそ興味ないね、あの文房具童貞にとってはなんでノートが1000円ね信じられないぐらいすんのみたいなさそのことになるけど、やっぱいざ使ってみるとっていうのがあるから、特にこのノートはページを開いてみて、はい、いや開き心地が全然違うんだよね、だからそんなにね売れたりするのかしらと思ってたけどありがたいこと、やっぱりこれは手に取ったりすると、うん、やっぱ分かるっていうことなんでしょうかね、あとしても説得力がちょっと違いますからね、うん、帯もいいんじゃないですか、帯のね、映画の感想を書きなおかつモテるいいですね、これもうすごい名コピーだ名コピーだと思います、ね、文房具のコピーとしては初めて知りましたけどそこまで正直に言ったんで文房具とさえ思えないぐらいの帯ですからねなんかでもその、番組絡みのブックフェアで多分こうバッと見るとその全然ほら関連の弱ですから、ね、情けなものが一つの番組からこうぶってのがいいですよ、我々にとっても嬉しいことですよね、まさ本当にこんなに来ていただけるとこっちも思ってなかったし、ラジオ選手の皆さんありがとうございます、ありがとうございます、改めましてだから25日までに延長されましたんで、はい、新宿紀伊国屋書店、はい、本店のところで、はい、5階ですアルタナラビの方のね、はい、まだやってます、はい、エレベーターの脇だよね、そうですね、うん、はい、ぜひぜひ行ってください、でもし終わっても、うん、MD ノート手に取りたいという方はあの赤坂の TBS ストアで現物サンプルも置いてますし、あそうですか、赤坂お近くの時は寄っていただきたいですし、はい、あとはまだ今後映画館とかでも売ろうっていうちょっと今考えてますので、あそうですか、映画館なんかね、こう映画見終わって、はい、こうやってああいい画だったな、感想を書きたいけども、感想書きてえな、書きたいけどもこんなティッシュの裏ってわけにもいかないしななんてね、そして女にもモテてね映画の感想書きてえなモテてでも映画の感想なんか書いたら下手すりゃモテなくなるか、これはまずいか、うんとは、うん、ぴったりだってことになりますからね、はいはい、なんならボールペンコーナーも置きたいですよね、これね、やるか、どんどんバルト9のさ売店がわけわかんないボールペンボールズみたいな私物化してるなってくっていうのね、タマフルシールも作ってほしいですよ ね、 いですね、シールはない、そのタマフル、まあタマフルはこんなこと言ってますけど、メンスだなんだ言ってますけどね結構女性も岩崎さんね、僕らっていうよりは岩崎さん、女性も聞いてる番組じゃないですか、いっぱい、うん、やっぱシールとかあったら需要ありますか、あると思いますよ、可愛らしいちっちゃいあれで、そうこう似顔なんかがあったりとか、そう似顔あったりなんか番組のロゴあったり、ちっちゃくてこうさあれだけでもうちょっとそれが並んでるだけでうひょって感じなの、やっぱしちっちゃい方がやっぱ使いやすい、うん、そう、うん、だから使うのがメインなんですよ、うほって感じ、うほって感じ、うほって感じ違うな、そうじゃないか、はいはいはい、
あ、まあじゃあそれも検討した方がね、したいですね。てかみどりさんとルートができてるんだから、あ、もう、うん、カスタムできますよね、ある意味ね、やろうと思って、今日の特集をねちゃんとあの間違った形でちょっと捉えられてるとね、ちょっと気まずいですけど、ね、道路工だからクリーンエディット作って道路工整理とかのフェンスとか整理とかの下りを岩崎さんっていう人は出てないっていうテレビと思うんだ今日はね岩崎さんという男の紹介にもなったと思いますんで、はい、カプコン佐藤さんにね並んで今一番我々がプレゼンしたい人物として、そうですね、そうですね、腕利きのスカウトみたいなカプコン佐藤さん以上にちょっとあのキャッチーさがにねちょっと欠けてるところまだありますんで遠慮してるんですかねまだねちょっとね、いやあんな感じの人、あんな感じですか、はい、まあ、ぶっちゃけて言うと仕事に支障のあるレベルです仕事に支障のあるレベルで、まあ、変態、変態でありなんかつ、会話があのなんか自分勝手なタイミングっていう勝手です、はい、非常に自分勝手です、はい、デリカシーがないタイプには見えないですけど、ね、そうなんですよ ね、 すよね、腰低くてあれじゃないですか、うん、でも口をついて出る言葉が一つ一つがデリカシー、的確にデリカシーがでも島尾さんは基本的にデリカシーにかける男子は好きじゃないですか、うんうん、いや最高ですよね最高ですよね文房具メンスってさメンスって言葉をまたなんかTwitterの中でもねあの辞書で調べましたって書いてある、あーそうですか、知らない、最近はもうあんまり通用しない、使わないですよ ね、 だからね、結構ね岩崎さんとも何の言葉一番伝わりやすいかって研究したんですけどね、そこに関してメンスに説明してよかったんですかね、そうですね、文法があんねっていうことも、もうあんねなんか一番ダメでしょ、そんなの、ちょっとね年齢上がりますよね、あんねは本当にね、僕だからその性生理と絡めて女がシール好きだっていうので俺もっと下品なこと言いかけましたもん、なるほど、やめましたよ賢明だったかも、なるほどです、そういうことです、でもデリカシー何見てるのいや何かな、何だろうなと思って、いやだってあれってシールで貼るんでしょ、だってあのあなるほど、ああだからメンスが来るのとシールが好きになる、あだってさ、あれあそこの面が可愛いやつありますよね、ありますね、えあのあそこの面、オセロのさ松島さんかなあプロデュースとか行って、あそこビレッて剥がすと、うん、そのつくパンツにつける、うん、そのシールの部分が、うん、星かなんかのマークになったりとか、そんなとこまで可愛くしたいのうん、まあしたい人はしたいかもね、それ人によると思いますけど、あそうですか、なんか袋もヒョウ柄みたいになってありますね、そう結構柄ありますよ、ちょっと待ってください、そのね生理女性の生理用品に関してはコンバットレックという僕の知人がいましたね、はい、コンバットレックが本当にね女性の生理用品に本当に興味津々なのね、話したらもったいないですね、うん、生理特集やりだから多分コンバットレック一人置いて、うん、女性何人か置いて勝手に生理用品の質問させてるだけで多分あのこの番組の少なくともヘビーリスナーは喜ぶ内容はできますよ。まあでも情報番組的な切り口で、いやでもさ知らないもん。だってそのシールの件一つ取ったって俺あんなに売り場があるわけじゃないですか。全然知らなかったしね。コンバットレックと女の子がつるんでお買い物し、あ、だってそのネイルのなんか手入れするのとか大好きみたいですから。へえ。それで今の奥さんと仲良くなったんだよ。お互いネイル塗りっこしたりとかして、ぺったんこカンカンやろう。初めてネイルの話ができる相手がって言って、よかったな。クラブとかで俺が DJ するクラブとかに来て、こうやってバーで何やってんのかと思ったらネイル塗ってんのこうやって。コンバットレック。さすがですね。なんか地の人がそのナプキンを手術の後につけるらしいんですよ。ああ、はい、聞いたことあります。はいはいはい、で男性が渡されたりするらしいんですけど、うんうんうん、病院で、はい、やっぱ。やり方わかんなくて、はいはい、シールの面をお尻にくっつけちゃった。ああ、やっちゃう、ね。幼虫検査ですね。ね、そっちの方がこう、うん、ね、くっつく。いや、そうだと思ってますよ。うんうん、そう違うんですか？っていうことですよね。まあ、こういう話をね。ね、そうだね。ここでしたらもったいない、ね。男子のための生理用品特集。最低だ。サニタリー特集。来週のウィークエンドシャッフルは、男子のためのサニタリー特集。何っていう。なんかわからない。ちょっと一瞬わからない。女の子ならみんな使っている、あの子とこの子と、全部。アウトだな。でも本読んだら70年代ぐらいまでは、女性同士でもはっきりよくわかってなかったみたいな話が、よく本に出てきますよ。あなんか男性に対しての質問も女性がなんか持ってくればいいんですかね、男と女のそういう疑問を、はいはい、聞きづらいことを語り合おう、情報公開し合おうということですね、なるほどね、うん、でもまあそういう特殊道具みたいなの別にないですからね、男しか使わない特殊道具みたいな、まあ同じ絡みが気が付いてないんだけど、天が知らないの、天がとかも分かるでしょ、だってね、別に知りたくないしね、うん、ああそうか、知りたいことで知りたくねってか、知りたくねってか、知りたいことないんですか、知りたいことないんですか、やっぱりなんかそうだそうだ、女の人ってやっぱり基本的に男に興味ないんですか、いやそのでも自分に関わる
ちょっと関わってないとダメなんですか、こんな女の人はダメですかとか。ああ、だってそれもう本当に前からね、ライフワーク、島本さんいつも聞いてることじゃないですか、どこが合うとかみたいなことですよね。下着上下揃ってないとダメですかとか、寝顔問題とかってことですよね。ああ、寝顔とか、自分自分自分か自分自分だね。ってことで。そういう仕事じゃねえかと思って。まあ、島尾さんはね、その自分自分自分が仕事ですからね。でも、だってあんまりそんなね、男の人のその個人的な話。まあそうですね。でも、あの、一番最初に、まあ、風俗行くきっかけとか。でも、風俗行くタイプと行かないタイプで分かれるから。はいはいはい。岩崎さんは行ったりするんですかね。どうでしょうね、その辺は僕も聞いたことないですね。とか、そうですね、そういうの、僕らの周りであんまり風俗ファンみたいなのいなくないですか。ガンガン行く人は僕もあんまりちょっと分かんない、あんまり音楽業界 の、うん、あの裏方ラインとかだと結構言いますけど、それは大好きなのが、はいはいはい、うん、でもやっぱしあんまこっち側だといない、うん、まあ、それこそ言いづらいっていう話、まあ、ラジオで言いづらい、そうだよ、その聞こえちゃう、そんなんでもさ、生理のこと聞くんだってね生理はだって恥ずかしいことでも何でもないじゃない、誰にでもあることない、の欲望とかと関係ないじゃん、生理はさ、別にさ、生理現象じゃないですか、それは文字通り生理現象じゃないですかいやらしい気持ちに言ってんじゃないんですよ生活情報ですよ、生活情報じゃあ、ね、何の結論もないまま次に行くっていう新しいスタイルだね何の話だっけ、任意のタイミング、何だっけ、何の話してたんだっけ。あ、そうだよ、ブックフェア、福井じゃない、あ、違う、シール作ろうぜ、それで、そう、ノートが、ノートが、番組グッズのいろんな展開も、はいはい、もちろんそれ事業部として考えてますし、ツイッターとかでさ、あのリプライ飛ばすんで、やりましょう、やってください第2のやりましょう、そんな知らないですね、橋本さんやりましょう、はい、やりましょう、シールと必ず実現しますっていうのが僕はいいんですよ、かっこいい、はい、あと T シャツ、はい、バンティ、あ、バンティも、まあ、ね、あの、あ、よろしくお願いします、とってもいいデザインです、あのいろんなのでいろんなボディでできますよってことなんですよね、 T シャツ以外も、女性のラインはちょっと胸が空いてる、うん、形が違うんですかね、リースの形もあります、ちなみにこれ M なんだけど、普通の M よりちょっと小さいかも、ひょっとしたら、うん、ちょっとね、タイトフィットのタイトめの M かもしれない、あの T シャツのボディの種類もいろいろあるんですよね、はい、厚めのやつだったり薄手のやつだったり、いろいろ選べるんで、まあ、ぜひサイト見てみてください、はい、元気にもなりますからね、ガーリーでもあり、でもちゃんと男っぽくも着れるという、うん、男の子が着ると結構おしゃれに見えるって感じのデザインですね、はい、女子受けいい感じのデザインですよね、ありがとうございます、はい、女子グッズ担当としてね、私とあもうぜひぜひ頑張りましょう、やってくださいよ、やってくださいよ、やってください、よやれるもんなやってくださいよ、ナプキンとか作ってください、そっちですか、あ、前も話しましたよね、タマフルナプキンの話したっけ、うん、またやるんですか、その話ナプキンとかさ、あれでしょ、そのまあまあ短本的なね、そのタンポの、はいはい、その頭のところがにこう黒いさ、こうさ、サングラスサングラスがついなんで最低なんだよ、痴漢なわけファンシーじゃないですか、可愛いっすよ、まあね、逆にこれ歌丸さんさえ良ければっていう本当にそれでいいんですかっていう、いやいやいや、まあその擬人化というのでね、あなたのために役立ち、ヤプー的なものですよ、甘んじて受けようぞってことですよね、そういうものにも役立ちますよという精神、ポーチとかね、あ、いいですね、ねポーチはもうポーチ絶対に生理用品ポーチですか、いや何にでも使える全部そこにいますね、一個小物入れってことですよね、あーポーチね、いろいろ無限に広がりますから、はい、これは今年も皆さんお楽しみにしててくださいっていうことで、社畜改め社畜がもうね、やりますんで、でまあ僕も全国いろいろ出張に今行ってるんですけど、それよりも歌丸さんもいろいろ出張に行くわけじゃないですか、5月出張っていう言い方新しい、全国ツアーですか、あるわけじゃないですか、はい、そのお話もぜひいいんですか、そんなこれだって番組とそんな直接関係ないですよ、これいや関係ありますよ、水臭いじゃないでしょ、これがね、そのツアーほらこのタイミングでプロモーションできない芸人なんて言ってたじゃないですか、僕らはまだマシな方だったんですけど、唯一丸っかぶりしちゃったのがやっぱツアー発売期間っていうのがあったんで、そうかで、ていうかまあ別にそれに限らず僕らのまあ傾向として基本的に今都市型というかですね、まあ、東京型なんですよ、東京完全変、うん、変調型、うん、なんていうの、変住型、うん、変住型、タマフルもね関東だけで、はいはいはい、そうそうそう、ね、そういうのもあるんでしょうけど、東京はやっぱねいつでも
速攻ソロダウトなんですよ、うん、なんだけどやっぱその落差がすごいありまして、うん、なのでちょっとここでよろしいですか、ちょっとどうぞどうぞ、はい、こんなとこでこんな日にやってますというね、ライムスター、ポップライフリリースツアー2011、うん、ということで5月1日日曜日からこれ名古屋ゼップ名古屋でやりますよ、これ、そうですね、ゼップですからね、うん、これはねちょっとやそっとじゃ形がない、ね、そういう話アーティスト本人がねこういう話しないですよ、大変です、大変ですよすごいですよ。そしてね5月5日は、木曜祝日ですね、これは福岡ゼップ福岡、ゼップですよ、ね、ゼップっていうのは大体作りが同じですからキャパも大体同じなんですよね、困ったものですよねこれね、はい、ぜひぜひ福岡遊びにしていきたい。そしてここなんです、ポイントは5月12日木曜日、あれ木曜じゃねえな、これおかしいな、5月12日、あ木曜か、1週間後、5月12日木曜日、札幌ペニーレイン24なんですけどね、はいはいはい、札幌がね大変みたいですね。これね、なんで大変になっちゃったかというと、かつて札幌は僕らもうものすごい第二のホームだったんですよ、うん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 、毎回ファイナル札幌でやるぐらい多かったんですけど、はいはいはい、ね、一つにやっぱ不景気のあれがもう思ってる以上にやっぱ厳しいみたいで、うん、本当にライブ分もきついっていうぐらいにやっぱ札幌それになっていうのと、あとちょっと放送局事情がやっぱ札幌だいぶ事情変わってきちゃった、うん、昔はね、ノースウェーブっていうところ、ね、はい、すごい、ですね、すごいヒップホップ推しだったりとかして、うん、すごくいい環境があったんですけど、まあ、ちょっとねその辺の空気が変わってきちゃったみたいなのがあって、うん、なかなか難しいらしいんですが、うん、ただ札幌パーレーピープルのやっぱ熱さというかね、定評が、ね、やっぱね基本的にはパーティーピープルというのは僕らの、持論で言うと、ものすげえ北かものすげえ南は基本的にものすげえ上がる人たちがそういうのがあってですね、札幌ぜひ盛り上げたいというか、札幌はね、うん、5月12じゃないですか、12、はい、ね、12木曜日ですよね、木曜、はい、今そう言ったよ、あ、って言いました、はいはいはい、すいませんでした、はい、札幌はちょうど僕この時期に出張に行くんですよ、はい、あ、じゃあ金マンじゃねえ、ごめんなさい、何で行くかというと、はい、ラーメンズ小林健太郎ソロパフォーマンスのライブボスで2011っていうイベントの、千葉チケットもあった、いや、それがね、はい、まだあるんです、やっぱ札幌は地方は結構地方はまだ、はいはい、で、はい、なんで、まあ要は12のライムスターを見て、はいはい、12日、これも12日から15日までやってるんですよ、あ、だからこうちょっとね、もう一日泊まって、はい、こっちも見て、東京だと逆にこれも人気で撮れないんですよ。そうですよ。そうですよ。そうそう。そういうのはある。だからそう、ライムスターなかなか今東京じゃ見れないですかね。なるほど。小林健太郎さんもしっかりですよ、うん。あと東京から見に行っちゃったりしてもいいわけでしょ。そういうことです。だからそうです。東京チケット取れないとかった人は。そうですよ。ポーンと来ていただいてですね。で、もう、ジンギスカン食って。そうですよ。だるまでジンギスカン食べて。だるまでジンギスカン。結構、カーッとジンギスカンの匂いさせながら会場入りですよ。うん。最高です。むしゃむしゃですよ。シーンして書いてプロだから、ね、プロレス面的ね。で、もうライブ見てガーッと盛り上がったったらもう、うん、まあ、なんなら男性もね、ここで初めてやるじゃないですか。風俗筆下ろしみたいなね。すすきのっていう街がありますからね。ススソフトなとこからハードなとこから何でも揃ってます。これは日本で一番質が高い街と呼ばれてます、これは。そうですね。特に不景気だからこそ質が高まってます。あ、それはそうですね。はい、なので力説で、もう翌日かすっとした顔でその欲望を抜いたところで小林健太郎さんの、あ、これね、知的なライブ、ね、おしゃれな感じで聞いていただくと、聞いていただければ、ね、これが一番いい札幌の観光にもなりますよね。この時期ちょうどいいですよ、気候で、まあ見終わった後に多分小腹もすくでしょうから、はい、そこらでも味噌ラーメンの人バター入れたっていいですよ、ラーメン横丁とかね、ザラッと言っていただいて、すっかりも食べて、ゴールデンウィークの次の週をゴールデンウィークにしよう、まあいいですね、ちょっとだから空いてますしね、うん、そう、ちょうどいいですよ。で、帰りに千歳空港でなんならまだあるようだったらジンバーグ丼。ジンバーグ丼。最もまずいと言われている、はい、史上最悪の汚染丼ですね。汚染飯です。別名、事実上うんこですね。事実上うんこ。はい。もう、ケーベクレルです。臭さ、ケーベクレルです。はい。また、そのメニューもだいぶ前になくなったって話もありますね。なかったですよ、もう。さすがにもうね。まあ、そんなの込みで、札幌来てみてはどうだいっていうね。はい。楽しそう。で、5月29日、日曜は大阪ナンバー8、でやりますよと。で、6月5日、日曜日の、ゼップ東京はこれもソロダウトですから。かわいい。まあ、遠くで見えないですよ。でもね、おすすめはやっぱこの6月7日火曜、川崎、クラブチッタ川崎の追加公演です、ね。もう追加が決まってるんですね。決まってるんです、これは。はい、やっぱ首都圏で、で、首都圏でやっぱ追加公演で、やっぱクラブチッタ川崎、これやっぱ恩義もありますし、いい箱ですから、うん、川崎はいいですよ。なんといってもね、
さまよう刃のロケ地ですから。あのさまよう刃のロケ地ですから。はい。それを引っ張り出してくれ。あ、そしてもう一つ、シュワリーサムネのロケ地でもあります。あのシュワリーサムネ。あのシュワリーサムネ。聖地巡りもできる。そうですね。はい。そしてあのクラブハスラー的にも、そしてクラブチッタ川崎ね、これ見た後はですね、終わった後ちょうどちゃ川崎のクラブチッタの隣にですね、大将軍というですね、まあこれがいいね焼き肉屋があるんですよ。これカーッとね、なんならもう打ち上げ僕ら多分そこでやりますんで、カーッと打ち上げまで来て、だいたい多分大将軍なんですよ、大将軍やりますんでね、こう変わって、へ、川崎あたりやソープなんかもありますしね、また行けるわ、また行けるわ、男性向けじゃねえか。あとなんかそういうあのラゾーナとかそういう、あ、そっちもありますし、勢力ビンビン系の薬局とかもありますし、なんなら駅の反対側行けばいいですか、IMAX ですよ。IMAX。確かにちょっと新潟ではありますけど、IMAX ありますから、これ 3D はね、IMAX じゃなきゃ意味ないですからね。いろんなことが、もうだから、ライムスターのツアー行くついでにいろんなものが解消できるんですよ。だからね、たまふるリスナー的にもこれは絶対に、はい、いいと思いますよ。ツアーチケット4200円税込みとなっております。別途ドリンク代がかかります。ところです。はい。でですね、チャリティーチケットっていうのもありますよ。これがいいんです。チャリティーチケット5000円っていうのがあって、800円高いんですけど、その差額800円を全部に日本赤十字社に全額寄付させていただきます、うん、でその代わりっていうか、お得なんですけど、バッジがつくんですよ、缶バッジが3種類なので、あのチャリティーチケットこちらも、やってみてください。チャリティーチケット特典の引き換えは当日会場の特典スペースで行います。あとあの当然ツアーグッズ T シャツなんかもね、今ブログに出てる、超イケてんのばっかりじゃないですか。いいです、ね、グッズがなんかすごい、めちゃめちゃかっこいいっすよ、ね、てかさ、あのスタープレイヤーズ弱小事務所、あのこんなにグッズ展開して大丈夫かっていうくらいいっぱいね、うん、あの新井がね、うちのあの防水番長新井がですね、うん、グッズの開発にはものすごいすごいですよね、やる気を見せるところがありますんで、頑張ったね、ちょっとね、はい、いや相当いいですよね、デザイン、ぜひぜひグッズなどもね、うん、物販コーナー、物販ですよ、出た物販、物販出ました、会場によってはコンバットレックとかが頼まれないでも、はい、来る可能性ありますからね。ないとは言い切れない、著作権上大変問題になる写真とかもね、配ってる可能性がありますので、アウトですからね、はい、著作権的にはね。ということで、追加公演はね、ぜひまだチケット取れますもんね。はい、この首都圏の方はぜひ川崎来てください。余裕がある方は札幌、大阪、福岡、名古屋来てください、はい、ということです。はい。はい、以上、こっちは。うん。あと何かあったっけ、あとそしてまた歌い出すのチャリティー配信もやってます。これチャリティー配信、ライムスター配信全然ダメなんですけど、普段、うん、割とパッケージ型なんですけど、はいはい、これはかなり来てるんですよ、ね、はい、これ良かったですやっぱり皆さんの、はい、そういう全員が今までと桁が違うみたいです。あ、そう、はい、なのでやっぱあとこのタイミングであの曲っていうのもやっぱ、まあね、良かったんですよね。なんか某 FM 曲とかだと、そういうだからなんかダブルチャート、別にシングル曲でも何でもないのにダブルチャートインしたりとかしてるみたいな、ありがとうございます。アンセム的な扱いになってますね。そうですね、ます、みたいなことですかね、うん、あ、うん、まあ、いろんなことが盛り上がっています。盛り上がってますよ、もう、はい、土曜はもう朝からもう5時に夢中サタデー、大変ですね、すごいですよね、あの料理コーナー、うん、びっくりしましたよ、ね、絵面がダーティーすぎますよね、エプロンっていうのがね、ちょっと衝撃的でしたね、ものすごいせかさ、あれね、俺むちゃくちゃやってるように見えたかもしれないけど、すごいせかされるんですよ。ガバッガガシャって、あ、こすかこすかガシャって、まあ、いいいいんだよ、ガシャはいはい、じゃあ食べて食べて、まずいって俺のせいじゃねえし。そんな料理コーナーあるか。すごかったな、ね。やっぱ MX は半端ないですね。自由ですね。エンディングテーマとかいつまであの感じでいくんですかね。ねえ、このちょっと嫌がらせ感、明らかにタマフル文脈みたいなのね、うん、非常にシンパシーを覚えると思いますよ、ね、はい、すごい番組もやらせていただいてますし、うん、どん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 勉強になりますよ、頑張っていこうじゃないのと、そして日曜が終わったら夜はハッピーサットがありましてね、タマフル、ある意味、まあ、タマフル兄弟番組じゃないですか。もう完全にそれはあるで、タマフルグループと言っても過言ではない、いや、まあ、完全グループですよ、世界に支店ですよ、タマフル支店ですよね、はい、支店長、初出店ですよ、初出店、支店長高橋義明ってことですもんね、これね、まあ、であり、まあ、秋山雇われてる、秋山全く戻ってくる気配がない、マジでどこ行っちゃった、ソファーで寝ているっていうことみたいですけどね、徹底抗戦の構えですよね。そうですね、あのとこね、はい、ハッピーサッドさ、現場はどうなんですか、
ね、あの女性のなんだっけ、川瀬さん、川、はい、タレントのモデルの川瀬さん、アシスタントのとかお相手の方、お綺麗かつ聡明な方っていう、いやもうようなブランコですもんね、だって印象がありますよ、うん、あの素晴らしいですよ、あの声だけでも結構お綺麗な方のイメージ多分伝わると思うんですけど、はい、実際会うともう身長も高くて、でなおかそのほら音楽の話題、映画の話題なんてのもきちんと、うん、ね、あっていいのかそんなことでっていう、まあね、彼女と高橋芳明がどういったコンビネーションをこれから築いていくのかっていう、だってそのさ好きになっちゃう妄想みたいなのを語ってる人でしょ、その前にそういう人置いていいの、はい、それ。そうですね、あいつ絶対考えてないわけねえじゃん、うん、まあでもいやらしい感じじゃないからいいんじゃないですか、考えて見てるでしょ絶対、まあそれはやってると思います、川瀬さんと川瀬さんとどうなれば一番ときめくかみたいなこと考えてるでしょ、うん、絶対それはもうやってるでしょ、ときめくかなんですよね結局、うんうん、これだから川瀬さんに教えてやった方がいいと思う、目の前のやつはそういうことを考えてるやつですよってことですよ、でもねまだ川瀬さんあの、まあ、1回目だからですけど結構川瀬さん逆にねすごいさっぱりした人なんですよ、はいはいはい、あの打ち合わせを最初にした時にそういう吉崎さんが、まあ、一石なんつって、まず一石妄想そうさせたんですよ、したらあの川瀬さんは考えすぎですよはっきりと言ってましたから高橋さんに対してこれは脈ありだなと思いました、脈あり要はコンビネーションとしては非常に脈ありです、妄想でお二人がガーっていくことはほぼない、あなるほどね、はい、あそうですか、そのさっぱり感とよし君のああいう感あの妄想癖みたいなのがうまく距離感でなっていくとこれいいと思いますね、ね、いやいやありがたいことですよね、メンスよりいいでしょう、メンスの話がこんなに いやだからその、うん、これ番組ごとのさその兄弟番組とはいえしその色分けってものがあるじゃないですか、例えばこんな真っ赤にナチに狙えたヨシ君はね、ヨシ君はセクシー甲子園かけないし、かけないです、ね、メンスの話はしない、はい、ね、プロレス面は紹介、プロレス面はだって川瀬さん読まないでしょ、だってそれは、ね、そういう本があることも知らないですよむしゃむしゃって世界があるの知らないですよ知らなくていいと思うんですよね、うん、あの薬草にねどんな意味があるのかって知らないんですよそこはね、まあ嫌だみたいなことになってますから、はいはい、毎週だからハッピーサートのゲストが週替わりで来るんですけど、割とそこもタマフルインフルエンスな感じの人生もちょっとあるの で、ね、明日明けて17日に一応ゲストがこのロマンクルーのね証券だけを一本釣りして、証券はもう確かにね、はい、ルックスかっこいいですし、はい、そのステージ上では出れば本当冗談抜けで近藤さん、いやいやいやライムスタンドライブですよ、まあ、モテ男といえばマミーディなんですけど、その証券がゲストで来ると本当に割と別にそう言えって決めてるわけじゃないのにキャーってなるんですよ、うん、なんだてめえ私この間すれば証券さん見ました、はいはい、東京ハンズで、え見ました実は、はい、でじっと見て棚を見てて、でどっか行っちゃったんですよ、で私遠目で見てて、すごいの声かけられなかったんですけど、はいはい、で何の棚見てたんだろうなと思って行ったら、あの眼鏡に、うん、あのストローがついててあのビールをなんか飲むやつ、あの頭の上にビールビール貼って、ビール貼って、はい、あれをなんかじっと見てたみたいですね実はあの棚見てました、あんな伊達男だけど実は一番面白いのは証券なんですよね、まあいつですね、まあろくなこと考えてないですけどね、あのてか証券と M ラスターもともとボーナストラックっていうお笑いグループを組んでたんですよ、でボケの方が証券なんですよ、へえ、うん、であのなんだっけ、なんとかかんとか商店街なんとかって、あの西小山商店街ショーみたいな、うん、あのポッドキャストラジオみたいなやってるんですよ、うん、これでまた一人よがりなコントの数々をねやってるんですよ、でもねそのボーナストラックの2人は以前ですね、僕 あのスタープレイヤーズ社長岸君のですね結婚式で大喜利をやったんですよ、出し物として、うん、でジブラ夫妻とかそういうのね回答席に入ってる、そんなの回答席にジブラ夫妻とかと並んでボーナストラック入ってたんですよ、うん、あいつらジブさんとか結構気が利いた大喜利をガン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 答えてるのに、はいはいはい、あいつらうーんとか言って、うん、無回答って言うあのあるまじきひでえ、あの若手としても芸人としては一番やっちゃいけないことやってて、しかも終わった後ですね、なんか証券とそのエムラがなんか喋ってて近寄ってたら、そっちかみたいな、そっちかとか、あそっちかとか、あっちかとか、そこが首ですね、そうそんな笑いのコリクツみたいなことこねてやがって、 あれは本当ね、ドキドキしてきたな、いやだから証券は、まあはい、あの一番のモテ男ですけど、はい、はっきりもう脳内はゲス野郎ですから、ね、まあ間違いないですねここが注意しなきゃいけない、そこを暴いていきたいと思いますね、どこですからね、はい、楽しみ、これから先もいろいろタマフル的な人も出てくるし、はい、まあ、そうじゃない人もいますけど、はい、楽しみです、土曜も日曜も楽しいということでね、素晴らしいですね、はい、ハッピーサートよろしくお願いします、はい、みたいな感じかな、はい、なんかそれぞれないの、あのなんかそのうちの事情のなんか話みたいな、うちの事情の話をしていいですか、いろんな、なんかあの
あのディレクタータクからぬいぐるみに50分超えっていう風に書いてある紙がで置いてあるんですけど、で口をとんがらがしててテレビを見ているっていうこんだけ人を不快にさせるそのサブでの振る舞いってなかなかないですね。なかなかなものがありますよね。どういうそういうノウハウをね。あれ写真撮っときなよ。そうですね。皆さんこんな目にあってもらえない。お前の今どういうありさまか写真撮ってやろうって。ちょっと。こんな状態になった撮ってきたよ。すごいな。ちなみにバロン秋山は奥さんと一緒に暮らし始めたのいい加減。はい。2日前だよ。おいおいおい。だから早く帰りたいんだなお前。なんだ。ちょっと早くしてください。それが地獄の始まりとも知らずに早く締めましょう。また違う話。ハシピーもやっぱ早く帰りたいなんて時期あったんですか。もう最初の頃はあったような気がしますけどね。あ、そうですか。あ、そうだ、マゾ飯とかもさ、来週から始まるから、はい、改めてコンセプトちょっとお願いしますよ、会長から。マゾ飯、はい、マゾ飯っていうのはだからもう今日はもうこのまま帰りたくないなとか、なんか直で帰りたくないなみたいな。帰りたくないなは余計じゃない。いやでもそういうのもあるじゃないですか。あ、そうか。なんかまあこういろいろモヤモヤしてて、要はさ、うちに帰って夜ご飯食べるのよくないじゃないですか、太ったりして。帰りゃいいものを。そうですね。なんかモヤモヤしてる時になんかちょっと立ち寄りたい。立ち寄りたいけどそれなんだろう。ご飯食べるか。でもご飯も普通のなんか健康食食べて、なんか何も残さずに行くも嫌だから。なんかこうちょっとガツンとこう食べたっていうね、ドスンと決めて帰りたいっていう時に食べるものとかっていうことだったり、あと食べ方、はい、食べ方ねもあるし、はいはいはい、この食材っていうか、これにこれを乗っけてこれと同時に食いますよとか、ね、これとこう必ずこの飲み物と一緒ですよとか、それなんかそう効果的な食べ方があるはずなんですよ、いろいろ。マゾ度が高まるような、うちで食べてもいいんでしょ。家でも全然大丈夫だと思う。自分で作って、まあね、飯は家でもそうね、成立するというね、ことですから、そういろんな、まあ、飲食店のメニューでもいいですし、はい、自分のレシピでもいいし、はい、っていう、あとはまあその普通の家のご飯でなんかいろんな特殊な食べ方をするとかっていうことでもいい、はい、アレンジの仕方ですからね、はい、いろんなことがあると思いますよ。まあそうですね、ちょっと随分中断してましたけど、全員本格始動ということで、はい、アメリカからやってきた全く新しい概念マゾ飯、はい、皆さんお楽しみにしてください。お待ちしてます、はい、ということですかね、じゃあ改めて来週言いますと、そのマゾ飯がちょこっとラボで、シネマハスラーはなんだっけ、タイトル投げんだ、映画ドラえもん、新のび太と鉄人兵団の羽ばたけ天使たち、はい、となっております。そして DJ、申し訳ないと、フロム赤坂の DJ がゲルシー閣下、うん、ゲルシー閣下軍団なのかな、なんか結構まだ分かんないです、みたいな感じなのかな、分かんないですけど、ゲルシー閣下がと、アニメ特撮で日本を元気づけると、うん、はい、そして特集コーナーが、裏プレイフォージャパン歌謡祭、歌謡祭ということで最高ですよこれ、世界のスーパースターたちが日本のために、うん、親切にも日本語で歌ってくれた数々を聞いて、はい、元気をつけていこうじゃないかと、はい、ぼんやり情報局じゃない、はい、ぼんやりニュースは、恋のぼんやりニュース、よろしくお願いします、はい、ということで、もう鉄板のね、はい、鉄壁の布陣でね、いきますね、スペシャルウィーク、うん、来週も楽しみにしてください。何日になるんだっけ、だから23日、はい、4月23日のライムスタートマンのウィークのシャッフル、生放送は土曜夜9時半からお送りしてますので、なんか持ってきます私。あ、そうだ、その件もある、プレゼント私物券、うん、私物券持ってくる。僕あれですよ、キラキラでほらダブリ買いの DVD、うん、プレゼントしますっつって、うん、キラキラで野獣狩りというね、木村大作カメラマンデビューのね、うんうん、伝説のアクションをやったんですけど、もう一個ダブリ買いしてるね、赤い手錠、うん、ゼロ化の女、赤いワッパ、こちらのダブリ買いしてしまいましたので、これパッケージ入ったままなのでそれとあと、まだまだダブってるね DVD いっぱいありますので、オクラ出しが出てきます、オクラ出し出てきますので、そちらもプレゼントしたいと思いますので、はい、お楽しみにしてください、ということで本日も長々となりましたが、ポッドキャストじゃあ順繰りいきましょう。お相手は、番組構成作家古川と、新プロデューサーのディレクターの近藤と、アドバイザーの瀬野陳と、番組名誉プロデューサー橋本と、島尾真帆と、パーソナリティライムスター歌丸でお送りしました。また来週、さよおなら、よろしくお願いします。